さんこんばんは、小原好美です。この番組は私小原好美がいろんなことを心置きなくおしゃべりしていく番組です。本日は6月27日ということで、もうすぐ7月となりますが、まあ引き続きこう梅雨の時期真っ只中で雨が降っているのかな、この日もわからないけれども、でまあちょっと自分で言うのは何なんですけれども、あの6月の28日が私の誕生日となっておりまして、去年だと映像会とかをこうやらせていただいたんですよね。お花をいただいたりとか、皆さんからなんかこう素敵な、なんか私の好きなところみたいな、そういうのを紹介していくって、ちょっと私としては嬉しい恥ずかしいみたいな感じになったんですけど、今回はどうなるのかなって思っていたんです。そしたらね、なんとね、あの有名な女性声優さん、あのもうあの主演女優賞もね獲得している、あのすごく達者にお話しできる素敵な美人なね、なんか方がいらっしゃるそうなんですよ。そう、みんな知ってる？小顔いって人知ってるかな。私他番組だと母親だって私ずっと言ってるんだけど、今日はね彼女がココちゃんの母親になるって言って、なんか今日張り切って来てくれているんだけど、どうなるんだろう。その主演女優を取った彼女のお声早く聞きたいですね。それではそろそろ参りましょう。今回も私のおしゃべりを心置きなくお楽しみください。改めまして、小原好美です。今回はお誕生日記念ということで、この方に来ていただきました。どうぞ。こんばんは、古賀葵です。よこさんで、出づらいよ、主演女優出づらいよ。まあいい方取りたもう念願でした。私ずっと葵ちゃんに来てもらいたいってこの番組のスタッフさんにもお話ししてましたし、葵ちゃんにもあのお伝えしていたんですが、うん、まあ、タイミングがねなかなか難しくて、ね、今回すいません、なんか私のいやもう誕生日っていう回おめでとうございます。 ありがとうございます。もう精一杯あのお祝いさせていただきますので、はい、はい、逆に怖い、はい、ありがとうございます。そうですね。でまああの振り返っていこうかなと思うんですけど、あおちゃんと私の出会いといえば、もう本当に初めましてだったのやっぱかぐや様。そうですね、だね、うんうんうん、だから初めましてしたのが2018年の、10月とか11月ぐらいだったんですよ、うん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 、お互いの第一印象って覚えてますか？まあもう話してきたことあるけどね。そうだね。でも私はもう本当にもうって感じで現場に行ってたから、どうしよう、まず誰かに話しかけなきゃってそわそわしてたら、あのココちゃんから、そう、あ、よろしくお願いします。小原好美です。って言ってきてくれて、あ、いい人みたいな。すごいな。そんな感じだった。すごい。しかもなんかやっぱココちゃんは、現場のみんなをこう、絡めてお話をしてくれるから、本当になんかここ、グループができるんじゃなくて、本当全体で、現場全体で仲良くなっていった感じがあったから、本当にね、同じ現場の、あの、古川さんとか鈴木くんとかも言ってたけど、本当にココちゃんが、かぐやのチームにいなかったらこんなに仲良くなってたかどうかわからないねってぐらい、本当に重要、本当に、もう、役と同じ感じ、藤原みたいな感じで、本当ありがたい限りでございます。いや、ありがとうございます。とっても素敵な。なんか、こんなよく言っていただいてね。私は、なんだろうな、初めましてする前、2日前とか1週間ぐらい前に、うん、その、かぐやの音響監督を務めてくださっている、うんうんうん、あの方とお話しして、かぐやのメインキャスト誰なんですかって聞いて、うんうんうん、篠宮かぐやと白姉みゆきの、こう、誰々と誰々だよって聞いた時に、うん、古川さんはもちろん、うんうん、知っていたんだけど、古賀葵っていう名前はまだ私の中にはなくて、うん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 、だから、どんな感じ子なんですかって言って、うん、その方の横でスマホで調べ始め。やめてよ。あ、こんな子なんだ
って、私てっきりその家具屋さんみたいな方が来るのかなって構えてたら、はい、おはようございます。篠宮かぐや役のっていうから、あ、この人なんだって思って、っていうのが本当に一番最初の印象。うん。でも、どこの現場行ってもそうだけど、見た目はね、こう、ふわっとした感じ、まあ、声もあってね、柔らかい印象なんだけど、演技になるとスイッチが入るタイプの子なので、すごいなっていつも入ってますか、スイッチ。入ってるよ。あ、よかった。入ってない。誰がいじられるの、篠宮かぐやは。よかった。っていう感じですね。だから尊敬して、うん、いる方の一人なんですけれども、まあ、恐縮でございます。で、今回ね、そのあおちゃんが来てくださるっていうことで、はい、たくさんメールをいただいたんですよ。まあ、ありがとうございます。ちょっと読んでいこうかなと思います。はい。では行きます。ココネーム、テラッとテラテラさんからいただきました。ありがとうございます。ココさん、コガさん、こんにちは、こんにちはこんにちは、このコンビでラジオをやるのは本当に久々なのではないでしょうか。確かに。そうだ。うん。そして、ココさん、一日早いですが、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。月並みみたいな感じになりますが、素敵な一年にしてください。ありがとう。僕はお二人のことは、最初とてもいい声の人たちだな。ってぐらいの認識だったのですが、多分ありがちな感じですが、かぐや様を見た時からすごく惹かれ、そこからお二人のファンになったのを覚えています。かぐや様第一期が放送されたのがだいたい2年前になり、お二人も長い付き合いに、なるかと思われますが、最初の頃と今で変わった関係性などありますか。また長い付き合いだけど実はお互いのこういうところを知らないとか、こういうところを知りたいっていうところあったりしますか。最後に、ココさん、コガさんの子守は大変でしょうが、頑張ってください。コガさん、お母さんに迷惑かけちゃダメですよ。はい、そんなことないよ。今日は私がお母さんになるから。おー、へぇー。今日は私がお母さんになるから。なるほど。ね、大丈夫だよ。もう何でも言って。まあ、2年経って、うん、なんかこう変わってきたなっていうこと、なんか変わって、関係性が変わったなとかっていうとこあったりする。あとは知りたいけどここ知らないなとか、変わってきたなっていうのは、なんだろうね。でもね、別のあれでよく保護者って言ってもらえるように、なんかすごいより子が葵のことをすごい理解していただいているなと思います。はい。なんだろう、関係性は、いい意味で変わってない。うん。うん。こういうところ知らない。知らない。知らない。いや、まあ、家での子が多いは知らないよね。どんな感じなのかね。ああ。そうだよね。うん。でも、もう、私もそう思う。そう、だから、石上さんとかと一緒にいるときはさ、はいはいはい。こう結構、わーっていう感じなんでしょ？そうだね。なんでだろうね。だから、そういう部分を私といるときは、だからココちゃんがしっかりしなきゃって思ってくれるから、なんかね、あんまりね、なんだろう。なんかこう、もう本当に、わーってなってるとこあんま見たことないから、ちょっと見たいかもしれない。見せたことないかもしれない。でもね、見せたくないとか見せないようにしようじゃないんだよね。小顔の、でもなんか、あおちゃん年々しっかりしてきてる印象があるから。本当に？だから、某別作品でお菓子をなんか頬張ってる姿を、のなんかこう、ふわっとしてる彼女をあまり見たことがないかも。このかぐやのチームで一番最初のニコ生とかやった時も、ってなってたけど、やっぱ座長として引っ張らなきゃっていう気持ちがあったから、しっかり頑張ってたし、なんかよりこう、抜けてアホになってるとこってあんま見たことないかもしれない。あ、それならよかった。うん。って感じかな。年相応になっていきたいなって思ってます。お互いね、そうだね。はい。じゃあ続いていきますよ。はい。ココネーム、青い心さんからいただきました。ありがとう。小原さん、ゲストの小賀さん、こんにちは。こんにちは。とうとう待ちに待った小賀さんゲストの回ですね。そこで提案なのですが、お互いに下の名前で呼び合ってみるのはどうでしょうか。気心知れた仲のいいお二人ですから簡単にできますよね。呼び捨てってこと？うん。うわー！ OK！ じゃあこっからやってみよう。
分かった。やってみよう。いくよ。うん。じゃあ、次のメールからやっていきますか。聞いたりするか。ココネーム、チャーリーとオスカーさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。小原さん、スタッフの皆様、そしてゲストの、小賀さん、こんばんは。こんばんは。まずは小原さん、少し早いですが、お誕生日おめでとうございます。ありがとう。ココラジはじめ、この1年も多くの作品番組に出演され、ファンとして楽しい日々を過ごさせていただき、ありがとうございます。あ、とんでもない。心のこもった言葉の数々に元気や勇気を与えられました。次の1年のご活躍、ご健幸幸せを陰ながらお祈りしております。さて、小賀さんと小原さんといえば、かぐや様は告らせたいで、ご一緒に演じる機会が多くあったと思いますが、お互いの別作品でのお芝居の中で、これはすごく良かった、心に響いたというものは何かございますか？共演されたものでもそうでないものでも構いませんということで、はい、これはね、もうあります。何？もうあります。やっぱ私はこれはもう月が綺麗、あれは素晴らしかった。本当にそのリアルタイムで見入れてなかったんですよ。だから先にその藤原としてのとしてお芝居してるここコロミを先に見てたから、だからそういうなんかなんて言うんだろう、結構そういうさ、可愛い系、うんうん、とか元気な子とかさ、アホな子、ね、やってるイメージがすごいついてたから、もう、はいはいはい、だから改めて見てみようと思って見たときに、え、待ってみたいな。なんかね、そう、なんて言うんだろう、本当にナチュラルでこんなに、あ、なんか、とにかくすごかったの。もうちょっとごめん、語彙力ない。語彙力がないんだけど。なんだこいつ素朴なこぶって演技しやがってみたいな。そんなに思ってない。じゃなくて、すごく良かったのよ。なんか、刺さった。わあ、ああ、こういうお芝居でもうもともとされ、できて、今のその、ああいうこう、可愛らしかったり、こう結構デフォルメが強い感じの、だったりとかもやられるんだっていうので、すごいもう衝撃をさらに受けました。やっぱすげえ。嬉しいね。まあでもスタートはどっちかって言うとそっちだったから、うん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 、あれをやってた頃は逆にこういうデフォルメしたアニメっぽいお芝居ってできなかったから、うんうん、あの頃の自分にないけど、藤原やってって言われて当てたとしても多分受からなかったと思うから、やっぱこう積み重ねてきたものがあるのかなとは思うかな、うんうん、ありがとう。私がそうだね、葵の演技でいいなって思ったのは、というな。まあでも、共演したもので申し訳ないんだけど、うん、私たち鬼滅の刃の劇場版に出演させていただいてるんですよ。うん、はいはい。で、そこで、炭治郎の兄弟、うん、まあもうね、亡くなっちゃってるんだけど、うんうん、兄弟たちを私たち演じてるんだけど、そこで、ロクタ、うん、を、葵は演じてて、あのね、なんだろう、たどたどしい幼い感じなんだけど、なんか心からこう出てくる寂しさと、あと本当にどこに行っちゃうんだろうっていうような不安から出てくる、お兄ちゃんに対する言葉、別に長台詞じゃないんだよ。呼びかけるっていう、たった一言で、私はやられ、すぐ横にいた隊長、太一陽ちゃんとかに、ね、この子ほんとやばいって、とかって言って、したら、うるさいとかって言われて、後で聞くからって言われて、後でなんかロビーみたいなとこ出た時に、ここで、たった一言、ほんとなんか二言ぐらいのセリフにあれを込められるのはすごいって言って、でそこから、いろんな作品私、見させて、いただいてますよ。ありがとうございます。はい。私も見てます。ありがとうございます。まあね、これを聞いてる葵ファンの方々はもうね、こんなん知っとるよっていう方多いと思うんですけど、ちょっとね、保護者としてこれからもね、いろいろ宣伝していきたいと思いますので、よろしくお願いします。今日は私が。今日は私が。ずっと言って。で、なんだろう、メールもう終わりなんですか？え、ここから何をやっていくんですかね？なんか、え？うん、特別企画があるそうなので、あおちゃんタイトルコールすいませんお願いします。はい、いきます。ココちゃんの好きなところ10個当てるまでケーキもらえまてん。なんで誕生日なのにもらえないの？はい、
ということで、ここからは私が仕切らせていただきます。すいません、なんか。ありがとうございます。今回はですね、ココちゃんのお誕生日ということで、特別にケーキを用意していただきました。おー。ありがとうございます。ですが、私が事前に考えてきたココちゃんの好きなところ10個を時間内に全部当てることができなければケーキをもらえません。え、全部当ててケーキをもらっちゃってください。え私がね、そう10個考えたんです。10個も上がった？うん、ていうかね、前にさ、その前に、この収録の前に台本をもらうじゃない、はいはいはい、もうその時点で、ああしと思って携帯にいっぱいメモしてたんだけど、もうその瞬間的なやつで30個ぐらい出たから、そこからここに10個に予約するのはとても難しく、だってまだ出るんだもん。10個はね、少ない。10個は少ない。そう。ということでね、えりすぐりの10個出しましたので。なんだろう、自信のほどはありますか？ないです。まあでもね、長い付き合いですし、まあちょっと今ヒントを言うと、さっき、さっきの会話の中にもちょこちょこ出てたものもあるかもしれないのでね、頑張っていただきたいと思います。はい。はい、それでは、ゲームスタート。もう始まっちゃった。自分のことを理解してくれている。あ、通訳。あ、でもそうだね。あ、ちょっと待ってね。あ、でもそうだね。あ、じゃあ正解。合ってんだ。はい、まあ、これはですね、自然なお気遣い、いろいろ察してくれるというところに入ってます。はい。よく喋ってくれる。あ、コミュニケーションも取ってくれる。あ、そうだね。全部そうだねっていう。あ、そうだね。そうなんだけど、あ、そうだね。それをなんかもうちょっと違う言葉で言うと、言いたくないな。コミュニケーション能力がある。あ、そうなんだけど、なんて言うんだろうな。そのほら、なんて言うんだろう。ほら、口が達者すぎてうざい。それない。ほら、そのね、私が最初に思ったんですよ。やっぱ、あ、この人すごい素敵な、なんて、のある人なんだって。なんて、なんてなのある人。なんて、思いやりのある人なんだ。思いやりのある人。あ、正解。そう、思いやりのある人だなって思ったんです。すごい、なんかファンの方への思いやりもすごいし、その一緒に現場で働く皆さんのへの思いやりもすごいあるし、本当に素敵な方だなと思っております。さあ、さあ、どんどん行きましょう。まずね、あなたが発しているそれは何ですか。あなたが発しているそれは声。はい、正解。そう、やっぱ声も好きなところが声なの。うん、好き。 ありがとう。ココちゃんの声はね、やっぱりね、嫌いな人は絶対いないんですよ。そんなことない。もう耳馴染みが本当に癒される。ずっと聞いてたい。でもね、どの役になっても本当にスッとこう言ってくるの。ほんとすごい。これほんとにすごいなって思うんですよ。これ映像界にすればいい。面白いね、動きが。はい、また行きましょう。なんだろう。またありますよ。わかんない。なに。ヒント。ヒント。じゃあね、やっぱギュッ。包容力がある。正解。そう、ほんとにね、包容力の塊です。やっぱ包み込まれてるなって思う瞬間いっぱいあります。やだこれ。包み込まれてんなってね、ここをね、心で聞いてて思うでしょ。はい、そんな感じ。そしてあとはね、あと、まあそうだね、いや、ちょっと声に通ずるところもありますよね。さっき言ってくれてたところからあげ、うんうん、お芝居が好きとか。あー、正解。あー、大正解。これは嬉しい。大正解。やっぱ本当にそのナチュラルっていうか、もうリアル、もうめちゃくちゃリアルなところから、もうね、デフォルメされたあの可愛い感じとか、ギャグ、もう全部どこでもいける。本当にやめろ。幅しかない。幅しかない。幅の塊。幅しかないって。本当に素敵。おー、素晴らしい。本当にもうね、憧れます。はい、最近ナチュラル演じてきてないんでね、ナチュラルのなんかお仕事あったら、これを聞いてください。あ、ぜひぜひお願いします。まずやっぱね、月が綺麗をちょっと見直していただいて、そこからね、ちょっとお願いします。なんだろう、ありがとう。はい、あとなんだ、あとね、あとはやっぱそのお芝居とかね、そういうのが出てくるには何が素敵なんだろうなって思う。何が素敵。そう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 、あのね、お芝居もそうですし、そのココちゃんが身につけてるお洋服とか小物とかネイルとかね、そういうね、センスというか、そういう、うん、がすごい。ふんが好き。何。そういう雰囲気。ふん、あ、雰囲気もあるね。雰囲気もある。ふんへ。か
感性アペポアペポアペポア噴声ってそう、そういう感性、なんかそういう、なんだろう、その細かいところ、なんか普段どういう風に、あ、こういう風に感じてるからこういうのが出るのかなとか、とか、そう、あの小物のね、その今日してるネイルとか指輪とかお洋服とかのセンスとか、そういう感じ。よく見ろ、爪剥げてんだから。すごい素敵です。大好き。はい、まだまだ行きましょう。待ってあります。待ってありますよ。あとね、あと、まあ、これは、あー、そうだね。そのもう、その、なんだろう、おここちゃん自身の、こと。ここちゃん自身のこと、はい。もう、そのもの。そのもの。うるさい。なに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 、にぎやか。あー、でもそう、そう、にぎやかなんだけども。楽しそう。あー、楽しそうだね。楽しそうな時に、どうなる笑う。顔もすっごい好きなの。でもやっぱ特にね、笑顔、笑ってる時の顔がすっごい好き。癒される、可愛い、大好き。はい、また行きましょう。頑張って、嘘、待って、はい、兵器は獲得なりませんでしたね。まだある、まだある。うーん、あと3つ。なんでだろうな、出題者が悔しがるのどういうことなんだろう。あと3つ。ちなみにあと3つなんですかね。あと3つは、はい、ね、ママでいてくれるところ。わかんねえよ。本当にね、あの安心感が素晴らしいの、本当に。一緒にいると落ち着くの。そう。そして、その性格。はい。親しみやすさだったりとか、この優しさに、自然に優しさに溢れているところ。そして、あとね、私とお友達でいてくれてるところ。それは当たり前ですよ。こんなね、多分ちょっとね、ほら、人によってはね、わ、なんだこいつって思うところもね、そんなことないよ。でも、そう、そんなことないよって言ってくれたりね、なんだかんだ付き合ってくれたりするところがとっても好きです。ありがとう。ありがとう。あ、ケーキね。そうですよね、せっかくなんで。そう、おまけで、あげたい。これはもう私が、あげたい。私の気持ち、あげたい。あ、ありがとう。プレゼントです。ありがとう。ありがとうございます。あ、素敵なケーキだ。うわー、素敵。いやー、かわいいねー。すごい。あ、あと、じゃあ私からも。え？お誕生日おめでとうございます。いいんですよ、そんな。おめでとうございます。開けません、もう。あとで見てください。ありがとう。はい、なんかすごいもんが待ってる。ありがとう。はい、後で拝見します。はい、もうそれはね、いろんな、これからもココちゃんがずっとずっとたくさんの人に愛されますようにっていう思いを込めてます。ありがとうございます。はい、じゃあ私からお願いなんですが、どこかあなたの誕生日付近にまた夢希望に呼んでください。いいの？私が仕返しをします。仕返し？絶対に呼んでください。聞いてますか？嬉しい。担当スタッフの方。また出てくれるって。はい、呼んでください。はい。やったー、嬉しい、ありがとうございます。はい。ということで、申し訳ないね、ありがとうね。私が幸せになっちゃった。いい人だ。特別企画やっていきましたが、どうでした？なんか、怒涛の。とっても楽しかったです。満面の笑み。とっても楽しかったです。構成作家さん、ずっと笑ってんもん。まだある、ちょっと経済のメモを見ながら、ちょっと、こと細かに説明したいんですけれども。もう、もういいよ。時間がないので。はい、なんかね、ここで、アムちゃんとはお別れの時間になってしまったんですよね。そうなんですね。で、最後に、大事ですよ、ここ。葵からお知らせがあれば。そうだ。あ、そうですね。7月3日土曜日よりスタートする僕たちのリメイク、しのあき役で出演いたしますので、そちらもぜひ、ご覧ください。あと、その他ですね、ツイッター、インスタグラムもやっておりますので、そちらチェックしていただければと思います。ありがとうございます。終わりですか？はい。あのね、僕たちのリメイクの作品は、ツイッターがあるんですよ。はい。そこでね、もうボイスが聞けちゃうんですね。そのボイスがね、とても可愛いんですよ。で、ちょっと方言も入ってたりするキャラクターの。だから多分ね、葵ファンの方は、さらにこう、ぐっと来るような、お芝居多分本編で見れること間違いなしなので、ぜひ見ていただきたい。私、なんか特番とかも拝見してますからね。ありがとうございます。あとはもう発売されて、ちょっと経ってますが、まあ、もうみんな持ってるよね。青色。の写真集が絶賛まで発売されております。ありがとうございます。じゃあね、小さなフォトブックなんですけれども、はい、そこにね、もう小顔のなんか全てが詰まってる。ありがとうございます。
あなたが彼氏目線で見れる、そんな写真集です。ぜひ。ぜひよろしくお願いします。はい。ありがとうございます。はい。ということで、今回のゲストは、小川葵ちゃんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。小原好みの心置きなく。してきました。小原好みの心置きなく、お別れの時間が来てしまいました。この番組では皆さんからのメッセージをお待ちしております。宛先はおはがきの場合、郵便番号 105-8000 に文化放送小原好みの心置きなくまで。メールの場合はココラジアットマーク joqr.net、 ココラジアットマーク joqr.net です。ココラジのスペルは KOKORADI となっております。私への質問や普通た何でも構いませんよ。ぜひ送ってください。そしてメールを送る際は郵便番号、住所、本名を忘れずにお願いいたします。今回のステッカーなんですけれども、ココネームテラッとテラテラさんにお送りしたいと思います。いや、この他にもね、あのメールたくさんいただいたんですけれども、皆さん本当にありがとうございました。そしてなんかあっという間、なんか誕生日会って本当になんか祝われてるなっていうのを感じながらの30分なんですけど、今回はなんだろう、葵が来てこうちゃん好きだよじゃあねピュンって帰ってたみたいな、なんかすごい嬉しい、さらに嬉しい回になんかなりましたね。はい、ということで私からのお知らせです。NHK の E テレにておとっぺという作品が放送されておりまして、私はボッタを演じております。そして Netflix の方ではヒルダの冒険という作品にて、私はデイビッドという男の子を演じております。そしてドラゴンクエスト大の大冒険ではメルルを演じております。そして、アイアイスクリーンではストッチを演じております。そして、ただいま公開されております映画大好きポンポさん、たくさんの方にあのご覧いただけて非常に嬉しいです。今後ともよろしくお願いいたします。ということで、あのなんかちょっと今度改めて小川葵にお礼をしなきゃいけないなってすごい今噛み締めていますが、ここ綺麗に綺麗に今日ね、あの今週の一言は本当綺麗な言葉で締められるみたい。お母さん聞いてるかな、聞いててほしいな。今週の一言は、ラジオネーム33001番のゆうさんからいただいた一言です。これはあの毎年私も直接母には伝えているんですが、じゃあこのラジオを通じてお伝えしようかなと思います。ということでそろそろお別れです。ここまでのお相手は小原好みでした。来週のこの時間も心置きなくおしゃべりしましょう。バイバイ。私が生まれて29年が経ち、すくすくとこんなに成長しました。これからもファンのみんなと一緒に頑張っていきます。私を産んでくれて、育ててくれて、お母さんありがとう。